はい、こんにちは、シンクロプラスのトモです。今日はスタジオ奄美ふくら社、中野のスタジオ奄美ふくら社に、古くからの友人が訪ねてきてくれました。今日ね、奄美の方々に、ぜひ、仕事を東京でしてみませんかというご提案をいただいています。ちょっとご紹介しますね。モミタン事業組合組合長、古見盛幸さんです。お久しぶりです。どうもご無沙汰です。こんにちは。こんにちは。はい、今日ね、久々にお電話いただいたんですけども、はい、なんで僕のことを思い出してくれたんですか。あ、はい、先日徳之島のテレビを見てたら、長寿ですごく有名だということがありましたけども、奄美、はいはい、というと友野さんがそう来たんですね。ありがとうございます。それで、まあ、思わず電話をさせていただいたんですけれども。そうですか。はい、で今回モミタン事業組合の方で、はい、そのマッサージ、もみほぐしを東京で展開されてるんですよね。はい、そうですね。はい、今大田区で、はい、4店舗出しておりますけれども。大田区というか羽田空港のある区ですよ。そうですね。はい、もう飛行機ですけどね、すぐですね。そうですね。はい、でここで、要は、奄美と思ったのは、まあ、募集だったら東京でも募集できるんだけども、はい、そのテレビを見たり、はい、まあ、今までお知り合いの中から、はい、奄美群島の女性は勤勉で、はい、すごい、ま、真面目にこうやって一生懸命働かれる方が多いというふうに、なんか、そうですね、いうことも、はい、分かりました。やはり、なんていうか、女性の方ってもう、まあ、マッサージ今まで奄美、はい、の中でやっている方でも、はい、ちょっと東京で出てきて稼いでみたいなっていうような、はい、もう例えば年配の方でもね、はい、すごくいいんじゃないかと思うんですね。じゃあ もともと例えば奄美で過去マッサージやったことがあるとか、そういう経験があって、そうですね、でそういう方々に、まあ、稼ぐ場所およびまたは、まあ、教育をね、まあ、多分、はい、してくれるんだと思うんですけど、はい、そういうこともサポートしていただけます。もちろんそうです。やはりやり方っていろいろと主義はあるんですけれども、はい、その中でも、はい、東京に合うような、うん、人たちに合うようなやり方もちゃんとアカデミーという形で、うん、まあ、先生もありますから、はい、いろいろと教えていきたいと思いますし、年齢的にも本当に50、60ぐらいの方でも、はい、うちは72歳までの人がね、はい、いまして、かなり稼いでます。なるほど、はい、その基礎的なことを学ぶのと、はい、呼ばれる交通費は、そうですね、持っていただけるということなので、はい、そうですね、あとは仕事場は、はい、そのモミタンさんのそうです、店舗で、はい、やって、例えば1年2年やった後、はい、また自分が独立したいとか、はい、また島に戻ってその技術を持ってやりたいとか、はい、それも OK と。 OK ですね。なるほど、はい、まあ、お部屋もね、はい、こちらで、はい、ちゃんと協力して探すことができますので、はい、安心してくることができると思います。はい、まず多分島から出てくる場合にやはり仕事先探したいと思っても誰に頼っていいかわからないということだと思いますので、実際古見さんのお人柄とか僕昔から知ってますので、ぜひ安心してもし応募していただけたらと思います。また、ぜひ東京で、ね、このたくさん人がいるところですね、ちょっと稼いでみたいとか、また技術をさらに磨きをかけたい、まあ、そんな方ぜひ来てください。年齢は、上限はありません。なんつって泉茂副長さんの年代だとちょっと厳しいですけどまあでも一番年配の方 でもそうですよね。72歳の方でも、ね、72歳今頑張って働いておりますし、はい、その辺の年齢的なことよりも、はい、やはりやる気というかね、そういう魅力のあるような仕事ですので、人を癒やしてあげるような仕事ですから、はい、ぜひ東京に来てね、まあ、稼ぐというのもそうでしょうし、はい、まあ、いろいろと東京見物ももちろんできますのでね、はい、ぜひ来ていただければと思います。はい、じゃあ皆さん、はい、ぜひ友野までお問い合わせください。お待ちしております。ありがとうございました。よろしくお願いします。